国に初めて来られたんですよね。はい。韓国に来る前の韓国へのイメージとか。안녕하세요기타리스트박규입니다오랜만에인사드리게되었는데요오늘은특별히일본에서피아니스트분을모셨다고해요제가오늘은일본어인터뷰로진행을하게되었습니다이분을먼저소개해드리자면일본에서열광적인인기를얻고있는그런피아니스트인데요특별한이력을갖고계세요소씨를모시고인터뷰진행하도록하겠습니다와 안녕하세요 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 よろしくお願いします よろしくお願いします 住野さん、こんにちは こんにちは、はじめまして お願いします 韓国に初めて来られたんですよねはい、感想とかありますか、はい、やっぱ初めてだから日本と似てるけどちょっと雰囲気は違うのが面白いなって、はい、韓国に来る前の韓国へのイメージとか綺麗ご飯が美味しい韓国に来たら一番食べてみたいものとか食べ物とか食べてみたいものたくさんありますトッポッキトッポッキクッパクッパのカンジャンケジャンカンジャンケジャンサンギョプサルサンギョプサルチャミスルチャミスル네아마한국에서는처음이분을알게된계기가된게쇼팽콩쿠르였던것같은데요어떻게해서이콩쿠르에나가게됐는지한번여쭤볼게요쇼팽콩쿠르가もともと2020년開催される予定だったのが1年延びたわけですけどプライしてから実際に出るまで2年とかあった中で結構自分の環境がガラッと変わったから最初のモチベーションは、まあ、ショパンはずっと好きだったし純粋にチャレンジしてみたいなっていう思いはあって申し込んでみたんですけど、うん、ショパンコンクールに本当に自分は出るべきなんだろうかみたいなことは何週も何週も考えていたような気がして、うん、僕の活動っていうのがクラシックの上でアレンジをしたり即興したり曲をしたり、したりそうっていうのでショパンコンクールといえばもうクラシックの王道、 王道じゃないですか、うん、逆に面白いんじゃないかなっていうのもあって、うんうん、高校生の頃は東大の方が向いてると思ったんですよその音大にいなかったからこそ自由度が高かったから、はい、クラシックだけじゃなくていろんな音楽に人ができたっていうのはあると思うんですが中高の頃ってそんなにクラシック音楽にハマっていなくてジャズとかロックとかの方が好きだったんですよなのでそこからクラシックの一本の勉強に絞るビジョンが見えなかったっていうのもあるし隅野隼人ですでもその頃は単純に数学は好きだったんで勉強は単純に面白いと思いながらやってたのもあって、うん、まあ東大に入りましたね隼人くん噂の隅野隼人くん9歳さらにその1年後世界的権威のある1歳からピアノを始め小学校1年生の時参加した音楽と勉強どっちが好きかっていういやこれは音楽ですね3年前ぐらいってまだ研究の道に進むか音楽の道に進むかって迷ってたんですよどっちもやっていくのかなと思ってたんですけど、はい気づいたら音楽しかやっていなくてっていうことは音楽の方が好きなのかな音楽と勉強っていう言い方をするとなんか音楽も勉強だよなとか思うんですけど別に全てのことはつながっていてどっちが好きかとかっていう話でもないのでなんか研究でやったことが音楽に生きる場合とかその逆とかはすごくたくさんあったし広く捉えて音楽が好きその研究も音楽に関係することだったのでそういう気持ちでやっていました
이또모채널에나오면별명을지어주시잖아요예를들면저는꼬북자라고꼬북이라고별명을지어주셨고수민호씨께는하수민이라는이름을지어주셨다고해요 수민호하야토에서하수민이라고지어주셨는데본인은굉장히만족스러워하시는것같아요하수민이거가됐을까 하수민입니다 수민이라고불러달라고수민이라고네그렇게부탁을하시네요그리고또한국팬들을위해서한국어를공부를많이하셨다고하는데제가잠깐여쭤보겠습니다진짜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 귀여워진짜아진짜귀여워 밥먹었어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 하죠素晴らしいですね아本当ですか耳が そして韓国で初リサイタルがありますね、はい、韓国のファンの皆さんに会うのが初めてということなんですけどす、はい、どうですかドキドキしたす今回のプログラムは1部と2部で完全に雰囲気を変えていて、はい、なんで僕の2つのルーツがあるのを前半と後半で見せられたらなと、うん、前半はショパンにフォーカスして演奏するんですが、はい、後半はクラシックとジャズの両方の影響を受けた曲と、うん、自分自身の曲と自分のアレンジとかを入れて例えばガーシュインとかカプースチンとかを演奏します、はい일본에서는아직유행하고있잖아요한국에서는 MBTI 가굉장히유행하고있잖아요이테스트를해오셨대요한번물어보겠습니다네 INTP 一人でも大丈夫一人で行っても大丈夫でもみんなそうじゃないですかそうでもないめんどくさがり屋さんめんどくさがり屋ですねそれでも YouTube であんだけ動画を出すってすごいですよねいやいやそれはあの時はステイホームでずっと家にいるしかなかったから、ね、YouTube ぐらいしかやることがなかった私もその時始めました今みんな始めましたねあそこでね YouTube で思いついたんですけどトイピアノを弾かれてる動画があってあそれが今ここに準備されててお、なんとかわいいかわいいかわいい神社器用久しぶりに弾きましたね本当 YouTube があってありがたかったなと思ってなんかやりたいことがパッとできるからコンサートでできないことだったりレコーディングでできないことだってたくさんあるじゃないですかそういうのを実現させてくれるのが YouTube かなってスミノ씨인터뷰를보고흥미롭게느꼈던점이있어서한번질문을해볼건데요어떤특별한연습법이있다고제가인터뷰에서봤거든요그질문을한번해보도록하겠습니다소れぞれの5本の指を独立して自由自在に動かせるようになること返していったりとか、うんうん、あとは言われるのが2の指と4の指は弱くなりがちというので、みたいなこう、うん、指一つ一つをこう指の分離って先生は言ってたんですが、うん、分離を
していく、独立した動きをできるようにする。네지금설명해주신이연습법은손가락세팅이라고해서이손가락하나하나를독립시키는연습이라고해요또약한부분들을그보강해나가는그런연습들도된다고합니다근육트레이닝같은느낌이라고하시네요最後にですね、韓国の聴衆の皆さんに向けて一言ありましたらお願いします。パンもごそ。ちょっと待って。パンもごそ。こんまんなよ。けんちゃな。きよ。けんちゃな。気持ちいい。だから、ちんちゃ、ちんちゃ、ぎんちゃん。ぎんちゃん。なんか、コンクールを受けてた頃の。